はい、これなぜかすごい聞かれるんですけど、人生で自分がこういうのを聞かれる立場になるんだって、私もすごいびっくりしてるんですけど、私肌そんなに綺麗じゃないんですよ。現実の写真置いとくけど、普通に鏡寄ってみると言うほど綺麗じゃない。ああ、今一瞬現実が映った。最近の携帯のカメラって勝手に美容モードがオンになってんのよ。まあ、YouTuber じゃない人は自分の顔をあんまり動画で撮ろうって発想になんないと思うんですけど、晴れてる日の昼間に撮ってみな。あ、窓の近くで自然光で勝手に補正かかるから。綺麗かどうかって光の加減による。白い電気か暖色系の電気かで見え方が違う。私にリアルで会うと、ああ、言うほど綺麗じゃないなって、がっかりするパターンのやつだと思います。朝起きたら、水洗顔です。何にも使わない。化粧してない日は、風呂でも何にもしない。頭洗って、体洗うだけで、顔に特に何もしない。ぬるま湯で洗うだけ。もうコロナで、化粧を2ヶ月くらいしてないから、本当何にもしてない。10日に1回くらい、あ、たまにはちゃんと洗顔料で洗っといた方がいいかなって、気が向いた時にたまに洗うくらい。化粧した日は、これ、松清で一番安いやつ。何一つこだわりない。とにかく一番安いやつを買って、これで結構強くこすって流して、で、これをホイップルンで泡立てます。これ沖縄行った時、ダイソーで100均で買ったやつ。100円。で、ストックしてあるやつがこれで、これも200円くらい。これ、パッケージめっちゃおばさん臭いよね。多分40代、50代向けだわ。アロエは約4000年前から美容に良いと重宝され、クレオパトラも体に塗っていたそうです。とりあえずこれがなくなりそうだから、これも一緒に置いてあって、もう手探りで手に触れたやつ使うだけ。もう何にもこだわりない。ホイップルンってこれダイソーに売ってんだけど、まあ、ふざけた名前してますけど、ここの線まで水を入れて、これをここに、まあ、こんぐらい出して、で、入れて、こうシャカシャカやると泡立つのよ。はい、こんな感じでね。これいいよ、100円だから。でね、よく泡だけで優しく洗った方がいいって言うんだけど、それだと化粧が落ちてる気がしないんだよね。これ分かってくれる人多いと思うけど。泡だけを動かすってことね。なんかファンデとか残ってそうな気がして、残ったまま寝る感じになっちゃいそうで、結局ゴシゴシこすっちゃうんだよね。ちゃんと落ちてないような気がするから。それしてなかったら、今頃もっと肌綺麗だったと思う。これの時も結構強めにこすっちゃうし。で、風呂から出て着替えたら、もう一回顔にバチャバチャ水をかけます。で、びっちょびちょの状態で、これ、剥がす時に全部剥がれちゃったんで、ちゃんと買ってきました。この動画のために買ってきました。これ、ドン・キホーテで売ってる、ドン・キのオリジナルブランドのやつです。販売元ドン・キホーテって書いてある。400円ぐらい。ドンキの化粧品コーナー行けば必ず売ってます。で、ドンキってごちゃごちゃしてて広いんで、ドンキ化粧水でググればこれ出てくるんで、この画像を見せて店員さんに聞くと絶対あります。これ水っぽくなくて保湿。こうつけたら乾くまで結構長持ちするタイプ。もう一切こだわりないから、前はこれ買ってて、これも1本200円ぐらい。おばさん臭がすごいやつ。こう、新しいのを買った時って、あ、なんかピリピリするなって思う時あるんだけど、こう使ってるうちに慣れてピリピリしなくなるから、もうずっと使う。もったいないし。これ結構まとめて買ってたんだけど、沖縄行った時に持ってくの忘れて、近くにドンキしかなかったから、これを急遽買ったんだけど、あ、結構いいなって思って、あ、やっぱ保湿で長く続くタイプの方がいいなって思ったんで、まあ水っぽい、ただの水ってタイプの化粧水はちょっと嫌になった。うん、こういうしっとり系の方がいいと思います。で、この化粧水が9割乾いたら、これ、ミノンの乳液をつけます。ミノンアミノモイスト、モイストチャージミルク、保湿乳液って書いてある。これ、私にしてはちょっと高い。2000円くらい。なんでこれ使ってんだっけ？
アットコスメで1位だったから、ああこれでいいやって適当に買って、まあ、そのままそれが続いてる気がする。で、化粧水びっちゃびちゃな状態でこれつけたらわけわかんなくなるんで、9割乾いたらっていうのがミソ。保湿タイプだから乾くの結構時間かかります。強制的に乾かすのは気持ち悪いんで、乳液を塗り終わるまでドライヤーできないです。はい、本当は蛇口から直接びちゃびちゃだけど、今はここでやります。うわ、すっげえびちゃびちゃになっちゃった。なんか想像以上にびちゃびちゃになっちゃった。で、顔びちゃびちゃのままこれをいっぱいつけます。で、さらにびちゃびちゃになるんで、これが乾くまで待ちます。で、いつも髪の毛がびちゃびちゃになるんで、もう一回拭きます。あれだな、こうタオルでくるんで、こうタオルでくるんでからやればいいんだな。まあ、乾くまで編集したり、まあ、ダラダラツイッター見たり。はい、で9割乾いたんで、このミノンの塗ります。うん、これで結構こすってるからね。はい、これで終わり。これで保湿が結構長持ちするような気がします。これ終わったらドライヤーやる。部屋の窓全部閉めてからね。で、顔びちゃびちゃなままつけるっていうのはツイッターで見たんだよね。顔を拭いてからやるんじゃなくて、そのままの方がいいって美容の先生に教えてもらったみたいな内容だったかな。で、これもね、多分コットン、スポンジとかでつけた方がいいような気がする。指で普通にいっちゃってるけど、それが結構肌をこすっちゃってるような気がするんだよね。前はハトムギ化粧水を使ってました。安いから。ケチらずにビチャビチャつけるっていうのは、仲間由紀恵がそうやってるっていうのをなんかおかんから聞いて、自分もそうするようにしました。だからこれ1本で2ヶ月くらい持つかな。10代の時はもう100均で売ってる100円の石鹸で、これもやらずにそのままこう擦って化粧を落としてた気がする。いや、もう石鹸なんてどれもみんな同じやろみたいな。そういうひどいことをしてなけりゃ今頃こんなに赤くなかったかもしんない。まあ、10代の時からめんどくさがらずに、夏は日焼け止めを塗れってことは伝えたいですね。今これ見てる若い子がいたら。こう化粧する前が、前は水洗顔して、同じように化粧水びちゃびちゃして、で、9割乾いたらもう下地だったんだけど、夏はそれでもいいんだけど、冬にそれやると、やっぱ乾燥してるからガッサガサになるわけよ。こうファンで塗るともうガッサガサになる。事故。で、化粧水して、ちゃんと乳液してから下地してファンで塗ると、全然ガサガサになんないの。だからベースって大事なんだなって思った。今までが適当すぎたんだけど。ただ乳液がどれくらい乾いてから下地塗ればいいかがわかんないんだよね。これずっと誰にも聞けなくて疑問なので教えてください。で、私3色松屋でも全然ニキビできないんですよ。これは遺伝だと思います。運よくママもパパも全然ニキビできない人だった。でも私はそれよりもね、ストレスをためないってことの方が重要だと思ってる。私その時食べたいものがパッと頭に思い浮かぶんだけど、サイゼの若鶏のグリルが食べたいってよくなりますね。こうやって食べたいものがはっきりしてるのに、めちゃくちゃサイゼ食べたいのに、肌に良くないとかダイエットだとかで我慢してレタスとか食べんじゃん。そうすると逆にニキビできる。私我慢しないんですよ。人生でお腹すく回数って決まってて、空腹の時って何食べても美味しいじゃないですか。それを大切にしなきゃいけないから、食べたいもの食べることがニキビできないコツで、前は結構おでこにニキビできてたんだけど、もう松屋とかサイゼとか食べたいものを我慢しなくなったらできなくなった。
気づいたら。通勤ってものもしてないし、起きる時間、寝る時間も決めてないんで、それもあんまりストレス溜めてないのかな？外食、松屋とかって、なんだかんだで、タンパク質結構取れるわけですよ。その分、脂質も凄まじいけど、これで太るか太らないかは、その人が太りやすいか太りにくいかによる。で、私が昔ニキビできてた頃って、もうお菓子しか食べてなかったんですよ。もう食事をお菓子で済ませちゃう。カロリーしか見てなかったから。プリッツよく食べてた。タンパク質ゼロだったのね。だから悩んでる人いたら、ストイックになりすぎかもしれん。ちゃんとタンパク質取ってる？タンパク質は、45キロの人だったら、1日 45g。50キロの人だったら、1日 50g。取った方がいいらしいっすよ。松屋食ったら、だいたいほぼ取れるから。まあ、肉だったり、魚だったり、豆とか、卵とか。まあ、1週間の中で、いろんな種類のタンパク質取った方がいいっすね。何食べてもできない人はできないし、どんなに気をつけてても、できる人はできるっていう。